the emblem of the U.S. Space Force is very similar to the one used in the movie Star Trek. Therefore, the Space Force emblem is said to be a plagiarism of the Star Trek emblem. But the real problem is not this. The question is why a triangle is drawn in the center of the emblem. The triangle is a symbol of Marduk, the ancient and modern god. A triangular object is drawn in the center of the emblem, and this is a fact that no one knew until I, Hiroshi Hayashi, discovered it. Why, when, and how did someone know that? Who knew this?アメリカの宇宙軍のエンブレムは映画スタートレックの中で使われているエンブレムと酷似しています。そのため宇宙軍のエンブレムはスタートレックのエンブレムの盗作ではないかと言われていますが、本当の問題はこのことではありません。問題はなぜそのエンブレムの中央に三角形が描かれているかです。三角形は古代の神、そして現代の神であるマルドゥックのシンボルマークだからです。そのエンブレムの中央には三角形の物体が描かれています。またこのことは、つまりマルドゥックのシンボルが三角形であることは、私が発見するまで誰も知らなかった事実です。どうして、いつ、誰が、そしてどうやってそのことを知ったというのでしょうか。広志林、浜松シティ、ジャパン。もう一度最初から説明します。これが今回発表されましたアメリカ宇宙軍のエンブレムです。中央に宇宙船らしきものが描かれています。で、右が映画スタートレックの中で使われている、つまりは宇宙軍のエンブレムです。スターフリートコマンドと表記してあります。で、この両者は酷似しています。で、盗作ではないかという噂が出ています。で、話を戻します。緑色の三角に注意してください。三角のマークはマルドゥックのシンボルマークです。延期の息子のマルドゥックです。で、その三角マークはですね、あちこちで使われていますが、基本的にはもともとは武器を意味しました。バビロニアでは三角のこの武器をですね、マルドゥックと呼んでいました。その武器をマルドゥックという神がいつも持っていたために、その神はマルドゥックと呼ばれています。呼ばれていました。そしてそれが現在のフリーメイソンのシンボルマークである三角形へとつながっています。つまり目は延期の目、そしてその正当な後継者であるマルドゥックの三角で飾ったというわけです。まあ、こうして三角が人間の歴史の中に登場するわけですけども、あちこちで使われています。バウンダリーストーンの中でも使われています。で、右が
武器マルドックですね。そしてその左が三角形ということになります。でこの三角形は何かということですけども、私林浩司はマルドックを意味する三角形であると判断しました。まさしく武器のマルドックそのものを象徴しているというわけです。そしてそのマークを中央に置いてアメリカ宇宙軍のエンブレムができたというわけです。つまりアメリカ宇宙軍はどこかでマルドック、つまり三角形、つまりあのフリーメイソンの目を意識していたと私は考えています。スタートレックの方では宇宙船らしく描かれています。ともかくもそれが今回発表されました。これがアメリカ宇宙軍のエンブレムということになります。でそのエンブレムとは何か、つまりはマルドックのシンボルマークということは、アメリカ宇宙軍はですねマルドックをどこかで意識してこのような紋章エンブレムを作ったということではないでしょうか。もう一度確認してください。左がアメリカ宇宙軍のエンブレムです。右が映画スタートレックの中で使われているエンブレムです。この両者は酷似しています。で盗作ではないかと言われていますが、しかし左の三角形はマルドックの三角形であると考えると、現在のアメリカの置かれたといいますか目指す位置がですね何であるか皆さんにも分かっていただけると思います。続く動画の中でマルドックの三角形について説明します。 Bye for now。Enki, or another name of his is Prometheus, was murdered by Enlil's son Nergal. Nergal attacked Enki with his three pets, a scorpion, a snake, and a dog, and he ended with a dagger onto Enki's neck. It is Mitra, straddling a bull or Enki,who pulled a dagger out of Enki's neck and tried to save the life of Enki. This is represented by Greek sculpture or statues of Mitra. The bull is Enki himself. In Mesopotamia, Enki was often called Enki Bull. Then, inheriting the intention and the will of Enki after his death, it was Marduk, son of Enki,who took the position of Enki to guide humans. The symbol of Enki is a one eye, or so-called all-seeing eye, and the symbol of Marduk is a triangle. Nowadays, one eye surrounded by a triangle is a symbol of Freemason. But why is a triangle the symbol of Marduk?I, Hiroshi Hayashi, will explain about this with evidence in this video. Enki はエンリルの息子のネルガルに殺害されます。ネルガルは自分のペットのサソリ、ヘビ、犬を使ってエンキを攻撃し、最後に短刀でエンキの首を切ります。そのエンキブルから短刀を抜き、エンキを助けたのがミトラということになります。その様子を表したのはギリシャ彫刻のミトラ像ということになります。でそのエンキの意志を継いで人間指導の立場に就いたのがエンキの息子のマルドックということになります。エンキのシンボルマークは片目の目ということになり、マルドックのシンボルマークが三角形ということになります。現在フリーメイソンが使っている三角形で囲まれた片目ということになります。つまり目は延期の目、三角形はマルドックの三角形ということになります。がなぜ三角形なのか、三角形がなぜマルドックのシンボルマークなのか、この動画の中ではそれについて証拠を添えて説明します。広志林
浜松シティジャパン。まず皆さんにメソポタミア周辺に残るバウンダリーストーン、つまり境界石に表現されているマルドゥックの紋章をご覧いただきます。これが境界石です。その境界石にマルドゥックが表現されています。今黄色い四角で囲ったのがマルドゥックです。そして同じようなまあ、紋章がですね、別の境界石にも表現されています。右の境界石にもマルドゥックが表現されています。で、そのマルドゥックの紋章といいますかシンボルマークの中にですね、三角形が描かれている点に注意してください。この三角形は何かということになります。今赤い色をつけてみました。三角形が表現されています。つまり三角形とマルドゥック、マルドゥックと三角形はこのように、まあ、関係し合っているということになります。で、もう少し詳しく調べてみます。マルドゥックのレリーフはメソポタミア周辺に残っています。マルドゥックです。マルドゥックはアイガンペットのムーシュスーを連れていました。それはともかくもマルドゥックというのは延期の息子ということになります。そのマルドゥックの紋章に三角形が表現されている点に注意してください。この三角形は何かということについては続く動画の中で説明しますが、右はメソポタミアの、まあ、復元された布ということになります。この中にこのような模様が表現されています。これは何かということですね。で、調べてみました。と言いますか、照合してみました。私はこの紋章はマルドゥックの紋章であると考えています。上段に4つの目が表現されている点にも注意してください。下半分は三叉剣ということになります。そして上半分は、つまりは鋤もしくはクワと言われているものです。三角形が表現されています。そしてその三角形がバウンダリーストーンの中にも表現されていて、現代アートの中で表現されているマルドゥックが持っている、まあ、武器としても表現されています。もともとマルドゥックというのはつまりは武器の名前であったということになります。いつもマルドゥックという神がですね、その武器を持っていたために、その神のことを人々は、人間はマルドゥックと呼ぶようになったと言われています。つまりマルドゥックのシンボルマークは三角形であったということになります。 by 林博士説です。で、左はウルの女王プアビの墓から発掘された二重マスゲームと呼ばれている、まあ、ボードですけども、これはゲームではありません、まあ、それについては別のところで説明しますが、ともかくもそのボードの中に4つの目が表現されている点に注意してください。4つの目は丸で囲まれています。つまり10の位を表すことになります。現在の今でもですね、1に丸をつけますと10になります。同じコンセプトです。そして上上段にはですね、このようなアーティファクトもメソポタミア周辺で見つかっています。一般にはミトラの像と言われていますけども、ミトラの像ではありません。延期、つまりプロメテウスの像ということになります。4つの目、つまり40を表します。40は
エンティ、つまりプロメテウスの神聖数ということになります。つまり目はプロメテウスの目ということになります。つまり目と三角を合わせて作られたのが私たちが現在言うところのフリーメイソンの目ということになります。目と三角、あるいは三角で囲まれた目ということになります。右は現在アメリカの1ドル札の裏に、印刷されているフリーメイソンのシンボルマークということになります。こうして三角と目がつながりました。繰り返しますが、目はプロメテウスの目、そして三角はその息子のマルドゥクを表すシンボルマークということになります。その三角形は時々あちこちに現れてきます。下はミトラ教の神事の様子を表した絵ということになります。このミトラ教の神事の絵の中央ですね、中央にミトラが表現され、向かって左側にエンリル・ライオンが表現されています。日本の不動明王ということになります。そして中央に、短剣を抜いているミトラが表現されています。こうしてミトラはエンティ、つまりプロメテウスの命を救おうとした、あるいは救ったということになります。で、結論ということになります。マルドゥックと三角形、三角形とマルドゥックですね。で、この事実は現在の私たち人間にとってとても重要な意味を持つと私は考えています。ということで、もう一度おさらいして、それを今日のこの動画の結論とします。今ご覧いただいているのがメソポタミアに残るバウンダリーストーンです。その中にマルドゥックの紋章が表現されています。三角形、つまり武器ということになるわけですけども、とアイガンペットのムーシュスーということになります。中央のバウンダリーストーンが分かりやすいと思います。ムーシュスーと、そしてつまり三角形のスキクワとも言われてますけども、武器と、そして、その2つが表現されているということですね。それがマルドゥックの紋章ということになります。その三角形がマルドゥックと三角形を結びつける証拠ということになります。つまりこの三角形がマルドゥックの象徴的なシンボルマークとなったというわけです。で、マルドゥックです。ムシュスーという動物でそれが証明されます。つまり上に描かれているのはマルドゥックの紋章ということになります。マルドゥックというのはエンキの息子ということになります。エンキはエンリルの息子のネルガルに殺害されます。ともかくも、こうしてマルドゥックの紋章が決まったということになります。そして右上はですね、私が偶然見つけた、メソポタミアの復元された布ということになります。上に4つの目が表現されている点にも注意してください。で、この赤枠で囲った部分ですけども、上半分が三角、下が三叉剣、つまりマルドゥックになっています。マルドゥックというのはもともとは武器の名前でした。で、下にマルドゥックを表現した絵を集めてみました。赤い絵はですね、これは現代アートに描かれているマルドゥックということになりますが、奇妙なことにマルドゥックは左手にですね、三角形のスキ、もしくはクワ、もしくは武器を持っている点に注意してください。こうしてマルドゥックと三角形がつながっていきました。つまり三角形はマルドゥックのシンボルマークということになります。そしてプロメテウスの目とですね、三角形を合わせて現在のフリーメイソンのシンボルマークになったと私林浩司は考えています。三角形です。そして目についてはですね、これは女王プアビの墓から発掘された、ゲームボードということになってますけども、その中に目が表現されています。4つの目、つまり40を表します。20枠で囲まれてますから、10、10、10、10の40というわけです。40というのは延期エアプロメテウスの神聖数ということになります。その目とマルドゥックの三角形を合わせてできたのが三角形の中の目ということになります。つまりマルドゥックはこのような形で、私はプロメテウスエア延期の正当な後継者であることを私たち人間に示したということに
になります。上のようなアーティファクトも見つかっていますが、これはミトラ像ではありません。エンキエアプロメテウスを表した土偶ということになります。そして目と三角を合わせてできた紋章が右の紋章ということになります。そしてそれが現在はフリーメイソンのシンボルマークとなっているということです。これで三角形がどういう意味を持つか皆さんにも分かっていただけたと思います。What does the Illuminati triangle mean? Olaf Simons, researcher on the Illuminati at the Gata Research Center, answers in the Gata Best Answer website that the triangle with the eye is not an Illuminati symbol, but the Christian Trinity of the Eye of Providence.It is a Roman Catholic Christian symbol that emerges in the Renaissance. It is usually depicted in a triangle in order to get the additional Trinity into the picture. I, Hiroshi Hayashi, just wonder if what it mentions here is correct. What is it the triangle stands for? Here I can show youMy answer. イルミナティのメンバーたちが使っている三角形にはどんな意味があるのでしょうか。ベストアンサーの中でゴタ研究所のイルミナティに関する研究員のオラフ・シモン氏は次のように答えています。目を持った三角形はルネサンス期に現れたローマンカトリックのシンボルです。イルミナティのシンボルマークではありません。三角形は普通三位一体を表すものです。つまり摂理の目ということになります。が本当にそうでしょうか。三角形は何を意味するのでしょうか。その謎についてここで考えてみます。広志林浜松シティジャパン。三角形の解釈についてさまざまな研究家がですね、さまざまな意見を発表しています。三位一体説が一般的ですが、幾何学模様説ですね、あるいはそれぞれの辺にはそれぞれの意味がある説
などなどが、私林浩司の解釈は全く違ったものです。結論を先に言えば、目はマルドックの目です。固めのマルドックです。そして三角形はまさしくマルドックのシンボルマークということになります。まず皆さんに知っていただきたいのはですね、目、つまりカトリックが言う Eye of Providence の目は、実は紀元前2600年頃にはすでに存在していたということです。その証拠はですね、女王プアビの墓、ウルのジグラートの近くにある女王プアビの墓から発見された、二重マスゲームと呼ばれているゲームボードですが、これはゲームボードではありません。神々のカレンダーですが、それは今日のポイントではありません。その二重マスゲームの模様の中にすでに目のマークが表現されています。で、その目のマークで表現されている神は誰かということになりますと、神聖数40を表すところから、まさに延期エアプロメテウスの目ということになります。まずそれを皆さんに納得していただきたいと思います。繰り返しますが、ここが重要です。紀元前2600年、今から4600年前にすでに Eye of Providence、摂理の目なるものは存在していたということになります。カトリックのシンボルマークではありません。それをまず皆さんに納得していただき、その後三角形の持つ意味について説明します。Wikimedia writes about the Eye of Providence as follows. The Eye of Providence is a symbol depicting the all-seeing eye of God in a triangle and or surrounded by rays of glory. It can be a real Christian symbol, in which case the triangle stands for the Christian Trinity, butIt was also taken up by 18th century Freemasons. In the 20th century, it was adopted as a symbol of Cao Dai, which is a new religious movement founded in Vietnam. No. The Eye of Providence is a symbol of Illuminati and Freemason, not of Christianity.It originated from the eye of Prometheus. Here is its evidence and proof. The eye of Providence, つまり摂理の目というのは、三角形で囲まれた神の目ということになっています。ウィキメディアにも次のようにあります。The eye of Providence は、正しくは、キリスト教のシンボルである。目を取り囲んでいる三角形は、キリスト教でいう三位一体を表している。周りの光線は、栄光を表す。が、18世紀まではフリーメイソンによっても取り上げられていた。20世紀になってからは、カオダイ、つまりベトナムの新しい宗教運動のシンボルとしても採用されていると。No. 摂理の目はイルミナティとフリーメイソンのシンボルです。キリスト教のシンボルではありません。もともとは The Eye of Prometheus、つまり
プロメテウスの目でした。その証拠と証明をこの動画の中でお見せします。広し林、浜松シティ、ジャパン。繰り返します。The Eye of Providence は、もともとは The Eye of Prometheus、つまり、プロメテウスの目でした。それを順にこの動画の中で証明します。ジョー・プアビーが君臨したメソポタミアのウルからこのようなゲーム版なるものが発見されています。現在このゲーム版なるものは大英博物館に所蔵されています。世界最古のゲーム版と呼ばれています。これはゲーム版ではありません。カレンダーです。今そのゲーム版なるものを皆さんにご覧いただいてますけども、このゲーム版なるものには5種類の文様が描かれています。5種類あります。で、まあ、簡単にこれがカレンダーであることを説明しておきます。右から7つが7曜日を表します。そしてチップあるいはコマのようなものを毎日1個ずつ動かしていきます。で、1回動かしましたら左の方に1つずつコマを進めていきます。こうして 7×13 で91という数字が出てきます。これを4シーズン繰り返しますと364になります。何らかの形でまあ1を足しますと365になります。この方式は私たちがトランプと呼んでいる、まああのトランプですね。カードのカレンダー説と一致いたします。このウルのゲーム版イコール、まあ、カレンダー説は、バイ・林・ヒロシ説によるものです。まあこのようにして、まあこれはカレンダーとして使っていたということですね。で、模様が一致した時には、その神の日だということに、まあ定めていたのかもしれません。それは私の、まあ、仮説です。ともかくもこれはゲーム版ではありませんが、これは今日のポイントではありません。ここに5種類の模様が描かれているということです。で、それをこれから順に説明します。まあ、この、カレンダーの使い方は別のところで詳しく説明しました。で、これからその5種類の模様を見ていただきます。これが、まあ、イナンナ・イスターの文様であることはもう言うまでもありません。8方向に伸びる、まあ、金星を表しています。そして右がイナンナ・イスターです。メソポタミアでは、イスターと呼ばれていました。で、これがウルクですね。ウルクに残る、まあ、レリーフです。で、このイナンナ・イスターがこのように描かれていますけども、ウルクがイナンナ・イスターの本拠地ということになります。ギルガメシ物語の舞台ともなったのがウルクです。で、これがイナンナ・イスターであることはいいですね。そしてそのもう一つこの 5が4つ書いてあります。これは5子20で20を表します。20というのはシャーマー氏の神聖数です。すなわち、まあ、イスターとシャーマー氏は、まあ、兄弟関係にあったと言われています。そして後にですね、イスターとシャーマー氏が組んでキリスト教を立ち上げます。20はシャーマー氏の神聖数です。太陽を表しています。右がもう一つの紋章です。で、一番右がですね、これがシャーマー氏の世界最古のレリーフと言われています。頭の周りに、まあ、ハローをつけている点に注意してください。その先に光線が伸びています。で、神々の、バビロニの神々について復習しておきます。で、頂点にイシュタールが立ち、左に神、そして右にシャーマー氏がいます。で、それぞれの神の神聖数をこれから皆さんにご覧いただきます。アヌ号ですね。そして、ここにいるのがエンリルです。そして、その下にいるのがエア、すなわち延期です。そして、ここにいるのがイシュターです。イナンナですね。日本ではイナンナと呼ばれていました。で、これがシャーマッシュです。そして、その下にニフルサグです。延期のお姉さんとも言われています。まあ、延期と組んで、人間の改造をしました。それぞれの、神聖数をこれから お見せしますから、中部各国ご覧ください。アヌ号は60です。アヌ号は60です。そしてエンリルは50です。そしてエア、延期は40です。ここが重要です。エア、延期は40です。そして、イシュターは15です。神聖数は15です。そしてシャーマシュは20です。そしてニフルさんは12です。ここで重要なのは、延期が40であるという点です。
これが塩基の新整数です。で、その新整数40についてもう一度考えてみたいと思います。先ほど紹介しました5種類の文様をもう一度見ていただきます。これが5種類の文様です。一番上の左が、これはイナナイスターのシンボルマークです。金星を表します。で、その順にこれからこの文様の謎を解いていきますけども、これはイナナイスターの文様であることには間違いありませんね。そして、ここに死後20ですから、これはシャーマシの文様ということになります。で、5はですね、これ50と読みます。50と読みますと、これエンリルです。で、12は言うまでもなくネイフルサングです。そして40が塩基の、まあ、新整数ということになります。で、20枠は10と数えます。ですから、中央の5は50と数えます。そして一番右も4ではなくて20枠になっていますから、40と、まあ、読みます。そうしますと、神々の新整数とパーフェクトに一致します。60がアヌオ、50がエンリル、40がエンキ、12がニフルサグですね。それから20がシャーマッシュ、15が、イシターということになります。イシターは8方向に伸びる、イナナイシターはですね、8方向に伸びる星をかたどっています。で、ここに12がニフルサグで、まあ、12照合しているわけです。ここが重要ですね。これで40、40で、40というのは、これは塩基の、まあ、新整数であることがわかります。こうして、40という新整数と、そして上の、目の模様ですね、と重なりました。つながっていきます。すなわち、目の模様は塩基であることを示しています。ここが重要です。目の模様は塩基であることを示しています。その塩基の息子がマルドックということになります。塩基の息子がマルドックということになります。こうして一番向かって右に注意してください。目が4つで40。そして40は塩基の新整数である。そしてその新整数、まあ、塩基のですね、息子がマルドックであるということになります。ここが重要です。塩基の息子がマルドック、すなわち40ということになります。さらに、ダメ押しをしておきます。同じウールからこのようなハンドバッグのようなものが発掘されています。現地の考古学者の先生たちはこれをバケツと説明していますが、バケツなんかではありません。もっと意味のあるものです。そのハンドバッグのようなものの表面には2種類の文様が彫刻されています。上がイナナイシターの文様です。下にはですね、目が4つ彫刻されています。40、すなわち塩基のシンボルマークであると同時に、塩基の新整数ということになります。まあ、ちょうど、まあ、塩基のいたエリドゥと、それから、イナナイシターのいたウルクの間に、ウルがあったということから、まあ、その調和を保つために、このように2種類の文様を刻んだと、林博士は判断しています。そして、この目がですね、後の、イルミナティのシンボルマークと、なっていきました。by 林博士説です。そしてこの目がですね、まあ私が知る限り、私が発見した範囲ではですね、最も古いイルミナティの目のシンボルマークということになります。by 林博士説です。注意深くご覧ください。ここで初めて、歴史上初めて目が登場するということです。そしてその目が、後のイルミナティのシンボルマークとなっていったということになります。by 林博士説です。ここが今日のこの動画のポイントということになりますから、皆さん自身で確認してください。つまり目のマークはですね、紀元前2600年にはすでにこの地球上にあったということです。女王プアビの墓の中からそれが見つかったということです。で、その目はですね、女王プアビが残した20マスゲームと言われているゲームボードの中に表現されていたわけですけれども、そこに表現されていた目は40を表すということになります。40というのはエア塩基プロメテウスの新生数ということになります。つまり40はプロメテウスということになるわけです。で、そのプロメテウスとマルドックの関係についてはですね、最も分かりやすい例としては、ニューヨークのハドソン湾に立つあの自由の像ということになります。あの自由の像なるものはプロメテウスを題材にして、そしてギリシャ彫刻のディオニソース
つまりプロメテウスの息子のマルドゥックをモデルにして作られた像であるということです。つまりマルドゥックはプロメテウスの正当な後継者ということになります。マルドゥックがプロメテウスの目、つまりエア延期の目を自分のシンボルマークとして使っていたとしてもおかしくありません。で、そのマルドゥックはどんな神であったかについてはこの後すぐに説明します。ここでは要するにあの自由の像なるものはプロメテウスを題材にしてギリシャ彫刻のディオニソースの像を元にして作られているということです。まずそれをご覧になっていただき、その後でマルドゥックの、まあ、歴史的な意味について説明します。さらにその後になぜ三角なのかということを皆さんに説明します。延期とマルドゥック、つまりプロメテウスとディオニソースの関係はハドソン湾の自由の像を見ればそれがわかります。今も言いましたようにあの自由の像なるものはプロメテウスを題材にして、そしてギリシャ彫刻のディオニソース像を元にして作られているということです。それを皆さん自身の目でどうかご確認ください。つまりプロメテウスの正当な後継者になっているのがマルドゥックということになるわけです。つまりエア延期の正当な後継者がマルドゥックということになります。そしてそのマルドゥックは現在のフリーメイソン、そしてその後のイルミナティへと続いています。右が自由の像です。中央がディオニソース、またの名をアポロと言いますが、そのディオニソース像です。顔が一致します。やや自由の像の方が幅広になっています。で、横縮めをするとですね、その顔はそのままディオニソース像となります。ポーズも同じです。胸の膨らみも同じです。お下げと言いますか、髪の毛の表現の仕方も同じです、まあ、こんなところを注意深く判断してください。繰り返しになりますが、自由の像はですね、足に鎖を巻いています。足に鎖を巻いているところからプロメテウスということになるわけです。ところがですね、ギリシャ彫刻にはプロメテウス像はほとんど残っていません。私が知る限り2体だけです。そんなわけで自由の像を作った制作者たちはですね、その息子のディオニソース、つまりバッカスの像を元にして作ったというふうに考えています。ポーズが同じです。そして手にはトーチのようなものを持っているということですね。そしてその像はジョージ・ワシントンの像へとつながっていきます。そしてそのジョージ・ワシントンはバフォメット教の信仰者でした。ポーズも同じです。こうしてマルドゥックとバフォメットがつながっていきますが、それは今日のポイントではありません。ともかくもこのように像においてもですね、点と点が線でつながっているということになります。古代の核戦争についてゼカリア・シッチンは
次のように説明しています。マルドゥックとアヌナンキの関係です。その一部を翻訳してみました。およそ4000年前、アヌンナキの大部分は地球を去った。同時に、シナイ半島の宇宙基地と、ソドムとゴモラを核で破壊した。しかし、イエ、つまり、エンリルの長男、マードックは、彼の忠実な王と共に、地球に残った。バビロニアに残る神々の構図によればですね、今上の赤い枠の部分がイエ、つまり延期です。そしてその左下に位置するのがマルドゥックということになります。つまり、一応延期の息子がマルドゥックという位置づけになっています。マルドゥックは過去において人間の女性と結婚した。その女性というのは、アヌンナキと人間の混合種であった。それゆえに、つまり人間の女性と結婚したため、ニビルへ戻ることを許されなかった。人間は天国、つまりニビルへ入ることを許可されていなかった。イーノックのような例外は時と場合にはあるが、そうでなければ許可されたとしても短期間のものであった。イーノックは創世記第7章によればですね、神と共にこの地球を去ったとあります。そのためマードックはハイブリッド種の妻と一緒に暮らし、ニビルでの皇族としての地位を失うか、それとも妻を捨て彼の地位を維持するべきかの選択をしなければならなかった。すでにアヌ王や枢機卿たちの怒りを受けていたこともあり、彼以前のナムールの血筋を引いていたので、マードックは地位などクソくらえと言って妻を選んだ。しかし、マードックは彼の親族を忘れることも許すことも決してなかった。彼の親族が自分を裏切ったと考えていた。それでマードックはエンリル派一派、つまりレプタリアン族との対決を宣言し、地球の支配者になることを望んだ。結局、この地球の支配者は、延期の息子であるマルドゥックと、エンリル派の流れを組むイナンナ・イシュタールの、二人の神ということになります。少なくとも、王が地球にいなくなるよりは良いと、マードゥックは考えた。そのため、イナンナと、激しく戦った。イナンナというのはエンリル派一派の女性であった。権力に溺れた二人のアヌンナキが原因で、その戦争により何千人もの人間兵士が巻き込まれ、殺された。ゼカリア・シッチンによればですね、結局この二派が、人間を使って戦争したということになります。そして多くの人間が犠牲になったということになります。アヌンナキが地球を去ったとき、すでにマードックの妻、つまり人間は死んでいた。マードックの妻は神々のように長寿ではなかったが、アヌ王や枢機卿たちはその反抗的な性格により、マードックがニビルに戻ってくることを望まなかった。ニビルが
プラネット X であるかどうかについては議論が続いています。しかしプラネット X がニビルでないという方が無理なのではないでしょうか。ニビルとプラネット X の軌道は一致しています。そしてニビルもプラネット X も3600年の周期で太陽を回っています。代わりにアヌ王たちはマードックを地球に残し好きなことをさせた。もしマードックが地球の王になりたいというのならそれはそれで良いと。が神々はマードックがその基地を使ったり乗っ取らないようにと最初に市内の宇宙基地を核で破壊した。シナイ半島及びメソポタミアのチグリス・ユーフラテス川流域には核攻撃を受けたらしいという痕跡が残っています。それについては別のところで私林博士が証明しましたのでどうかそちらをご覧になってください。それ以来マードックがこの地球の責任者となった。少なくとも地球の大部分の支配者となった。マードックは現在私たちが地球のエリート、つまりイルミナティ、さらにはあるべき権力と呼ぶ実質的な派閥の権力者であった。ここで地球のエリートを意味するイルミナティという言葉が歴史上初めて出てくる点に注意してください。マルトックの周辺からそのイルミナティという言葉が出てきています。しかし彼はただ一人の責任者ではなかった。他にも地球エリートの部分を操る別個の勢力があった。そのため事情は複雑であった。近くさらに詳しく調べることになる。神々が地球を放棄して以来、塩基一派、サーペント族、つまり竜族と、エンリル派一派、ラム族、つまりレプタリアン族が地球に残された。そして彼らのうち何人かは、ニビル王国に対して忠誠を誓っていた。もちろん、マードックは明らかにそうではなかったが。こうして塩基の流れを組むマルドックと、そしてエンリルの流れを組むイナンナ・イシュタールとの対立構造が生まれたというわけです。で、結論ということになります。なぜ三角形なのかということですね。が皮肉なことに歴史は複雑です。神々の世界もこれまた複雑ですが、時には明快すぎるほど簡単なこともあります。三角形がその一つということになります。なぜ現在のフリーメイソン、そしてイルミナティはですね、三角形の目のマークを使っているかですけども、それについては様々なもっともらしい理由がつけられています。で、現在の今ではですね、一般説として、特に三角形についてはこれは三位一体を表すものだというわけですが、キリスト教が生まれるよりもはるかその昔、すでに目のマークはありましたと同時に三角形の意味もありました。まあ、それを最後に結論として話しますが、要するに歴史というのはですね、もっと分かりやすく言えば、私たちが知っている歴史というのは人間の都合の良いように、さらに言えば宗教の都合の良いように作り変えられ、ねじ曲げられ、そして捏造されてきたということになるのではないでしょうか。
三角形の持つ意味はもっと単純で分かりやすいということです。つまり三角形そのものはマルドックのシンボルマークであったということです。その証拠をこれから皆さんにお見せします。それがこの動画の結論ということになります。ハジオス・プヌーマという方のお書きになりました論文の一節に次のような文章があります。ハジオス・プヌーマ著、ヤーウェ、神々の紋章プライム3という論文の中です。この論文の中でハジオス・プヌーマ氏は次のように書いています。 Marduk became the official god of Babylonia. The Babylonians referred to Marduk as Bel, which derived from the Semitic word Baal or Lord. Engraved on Babylonians' oldest monuments called Ziggurat is a portrait of Marduk. で、次の部分ですね。Holding a triangle spade or hoe, which symbolizes fertility and vegetation. 繰り返します。Holding a triangle spade or hoe, which symbolizes fertility and vegetation. この赤枠の部分に注意してください。マルドックの最も古いポートレート、自画像はバビロニアに残っていたというのです。そしてその最も古いポートレートによればですね、マルドックは手に三角形の鋤あるいは鍬を持っていたというのです。その三角形の鋤鍬というのはつまりは豊穣と工作をシンボライズしたものであったというのです。で、その絵を探してみました。本当にマルドックは三角形の鋤あるいは鍬を持っていたのかとです。マルドックが向かって右側左手に持っているアイテムに注意してください。三角形の鋤あるいは鍬のようなものを持っています。従来は武器と考えられていましたが、これは武器ではなく鋤あるいはクワということになります。そしてその三角形がマルドックのシンボルマークとなったというわけです。そしてその流れを組むフリーメイソンイルミナティはそのマークをそれが何であるかもわからないまま使っているということになります。他に三角形の説明ができない以上、三角形はマルドックが持つ鋤もしくはクワに由来すると考えるのはごく自然なことです。三位一体などというつまりはこじつけ的な説明はもう通用しないということになります。なぜならばマルドックがそのアイテムを持っていたのははるか遠い昔、今から数千年以上も前のことだったからです。つまり中央にプロメテウス、エア、延期の目を置き、そしてその周りを自分のシンボルマークである三角形で囲んだということになります。